ございました。それではここで、本日イケバナの方を担当いたします。イケノボーがプロデュースするイケメン可能男子グループイケノボーイズのメンバーの登場です。ではお願いいたします。それでは自己紹介をお願いいたします。はい、ご紹介に当たりました池野ボーイズの宇崎俊美と申します。そして、はい、同じく池野ボーイズの馬場と申します。よろしくお願いします。ちょっと今からパフォーマンスの準備をさせていただくんですけれども、いかがでしょう皆様。イケメン花をかけるメンズということで、イケメンの花を楽しむということでございます。この馬場さんはまだ大学生、大学2年生。小杉さんは、今現在ホテルで、ホテルマンをしながら、今、華道の、華道教授を目指して勉強中という若手の2人でございます。お二人、手に持っている植物がございますが、これは、何でしょうか。はい、こちらは、容器という花でございまして、魔除けの効果があると古来から言われております。今京都は祇園祭りの季節だと思うんですけれども、それと結びつけられて京都の箱町ではよくこの祇園祭りというものが生けられておりました。そうです、この祇園祭りはこの祇園祭りの頃にこの京都ではよく昔から生けられているということで言われております。今日のこの祇園祭りですけれども、どちらの産地のものでしょうか。はい、そうですね、本日使用しますこの祇園祭りでございますが、京都府の北部に位置します宮津市産の祇園祭りでございます。とても有名だと思うんですけれども、この宮津市産の祇園祭りはこの曲線ですね、曲線がとても特徴的で、はい、今日は、この特徴的な曲線を使用して下馬のお届けしたいと思います。はい、今日はですね、特別に京都府の方からですね、この祇園祭りの花ヒヨギをご提供いただいておりまして、使用したいというふうに思います。それでは、ただいまより、2曲目を演奏いただきます。モーツァルトのカルテット2丁調、に合わせまして祇園祭りのお花をお楽しみください。ではお願いいたします。Thank you.
そしてバラ、オンシジュウ、そしてユーカリ、それらの、ね、材料が、登場いたしました。本日、演奏の方をいただいております。京都カルテットの皆様をご紹介させていただこうと思います。まずはフルート遠條美香様です。そしてバイオリン釈真司様です。そしてディオラ、松田美奈子様です。そしてチェロが山岸孝則様です。それではここで、エッドさんの方から一言ですね、今日の、コンサートに向けた一言をお願いしたいと思います。はい、皆さんこんばんは。本日出会った外に出向くところへようこそお越しくださいました。実は池の子をかける京都カルテットという催しを池の子のフェイスブック上で配信公演をこのコロナ禍になってからさせていただくようになりまして、実は通信制なんですね。でいつもは池の坊の仏閣堂の、ところで入ったところに素晴らしいネットランスがあるんですけれども、そこでさせていただいているものを今回初めて出張公演と言ったら変ですけれども、京都新聞さんのご協力を得て、ね、コロナ禍で本当にできないことがたくさんありますけれども、この公演はコロナがなければ多分できなかった公演ですので、そういう意味ではこの苦難の中でも何か新しいことにチャレンジできたんだなっていう、ちょっと一つの良い面というふうに私たちは思っています。で、なかなかね、ゲームなどと音楽を一緒にするっていうのはありそうで、なかなか一緒にコラボするのって面倒くさいんですよね。一つずつで成り立っている。本来でしたらコンサートとゲームの世界で成り立っているので、わざわざ一緒にやらないといいんじゃないっていうところがあるんですけども、このコロナ禍だからこそこうやって一緒にできるようになり、本当にもう回数を重ねてだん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 ブラッシュアップしていって、これからねもう世界に行こうかというぐらいの、もうコロナが終われば行きたいなと思っているような次第でございます。はい、どうぞ。ありがとうございます。いや本当に京都カルテットの皆さんとはもう昨年の、コロナ禍なんとかこの文化の力でですね、何か勇気を元気を届けたいということで園長さんの方からお誘いいただきまして、池の坊会館で、毎年は数回 Facebook のライブ配信させていただきました。おかげさまで本当にライブ配信中に、ブラジルとかですね、マレーシア、フランスから見てますみたいなコメントがたくさんいただけるような、だんだん認知度が上がってきましてね、大変人気の公演になってきたんじゃないのかなというふうに思っております。さて、京都はですね、祇園祭りが、今年去年はなかなか厳しかったんですけども、始まるということで、我々京都の人にとってはですね、本当に楽しみなお祭りなんですけれども、今回ですね、日曜日のことを少しお話しさせていただきましたけれども、やはり京都の街中でですね、山鉾が並んで、そして、その小町の皆さんがこの日曜日をね、行けて楽しむというふうに言われております。私師匠にですね、なんでこう日曜日を行けるのかって聞いたことあるんですけれども、逆にこの忙しいんですよね、京都の人が祇園祭り期間中なので、なかなかお花のメンテナンスができない。ただこの日曜日はですね、ポコポコ次々咲いていって、きれいにポコッと落ちていってくれるということで、あまりこう手間がかからないということも一つこの祇園祭りの花になったら言えんじゃないのかなというふうに師匠に教わったことがございました。さあ、池の坊のお二人で、小杉さんは今回何回目ぐらいのコラボになったんでしょうかね。はい、そうですね、3度目になりますかね。でもう3度目で、どうですか、音楽と池の花のコラボレーションは。そうですね、池花だけではなく音楽に乗ってっていうのが難しいところでもあり、楽しいところでもあると思います。馬場さんはどうですか。やっぱり普段の稽古では音楽に乗って花を生けるってことはなかなかないので、逆にこう、その気持ちいい気分になったりとか、より本当に生きるような
ありがとうございます。まあ、遠藤さんもね、なかなか先ほど池間さんと音楽を一緒に、まあ、披露する機会はまあなかったということなんですけれども、実はこの先もですね、遠藤さんたちの活躍が続いてきまして、全国でですね、命の電話のチャリティーコンサートというのをずっと続けていらっしゃいます。まあ、その公演にですね、我々池間も賛同いたしまして、山梨県、岐阜県、富山県をね、これから進んでいくんですけれども、まあ、地元の池間の先生にご協力いただいて、ステージ上にやはりこのようにお花を飾ってですね、少し命のことを考えたりとか、そういったようなコンサートができたらなということで続いていかれそうですね。そうですね。もう5年目に入りましたので、本当に、普段はこの教会とか、命の電話のチャリティーコンサート活動をたくさんしてまして、で、その時にいつも遠藤さんにもお世話で花を見ていただきます。はい。ありがとうございます。それでは続けてコンサートも続けてまいりたいと思います。ではただいまからは東京で、情熱大陸をお聴きください。
からですね、少しビールを変えまして、今度は、七夕のお話を少しさせていただきたいと思います。ちょっとこの今日はですね、7月6日、明日が7月7日の、七夕の日ということでございますので、この七夕につきまして少し昨日ご自身の方からお話をさせていただこうと思います。はい、では、続いて次の作品がですね、七夕をイメージした作品を見てたいと思います。はい、皆様ご存知のように七夕といえば笹でございますね。この笹でございますが、ご説教にの中でも七夕とございますように、飾る風習が あります。それで、江戸時代頃からその笹に願い事を書いて飾るということが江戸時代から始まったそうです。そうですね、江戸時代ぐらいからですね、家の上達を祈って何か願い事を書いて七夕の笹にね願いを込めたというのが、ね、伝わっておりますね。今日は小杉さんも何か書かれたんでしょうか。そうですね、これから、登場する笹に短冊が飾ってあるんですけども、そこに、やはり一日でも早いコロナ禍の収束と、そして皆様のこれからのご多幸がありますようにと願い事を込めました。馬場さんは何かお願い事を込められたんですか。はい、私事で申し訳ないんですけど、今日父親が誕生日でしてそれで家族全員円満に健康に暮らせればいいなというお願いをしておりました。で、ここにいらっしゃる皆様も、この日本の中で大変な時でございます。何か願いを込めてですね、今日はお花を見ていただけたらどうかなというふうに思いますけれども、今日使いましたお花についてちょっと、馬場さんの方からお話があります。はい、今回使用していますバラと、ユーカリですね、は実は京都産のものを、使わせていただいております。京都の若手の生産者の方が心を込めて生産していただいたものを私たちが今日使用させていただいており、その思いも、感じてですね、この、させていただきました。はい、それではただいまから、七夕をイメージしたいけばなをいけながら演奏を楽しんでいただこうと思います。星に願いをいつか王子様が、そして日本の消化予定でございます。それではよろしくお願いいたします。Thank you.
思います。本当に素晴らしい、ユーカリは清涼感のある香りをしてますし、バラはこれ不思議のですね、奥田バラ園さんのところのバラでして、本当にね、素晴らしい香りがしておりますので、ぜひ、嗅いでいただいて、元気になってお帰りいただけたらと思っております。それではですね、この素晴らしい時間も、最後の一曲と、なります。今日のこの皆様とのご縁、そしてこの音楽と花とのご縁を、糸という曲に乗せてお届けをしたいと思います。それではどうぞよろしくお願いいたします。Thank you.